レー王子。聞いてるかみんな、もう夏休みも終わりだ。でもさ、最後の壁があるよな。夏休み宿題まだ終わってないやついるよな。まだ終わってないやつがいたらさ、ほら手を挙げろ。夏休み宿題、うん、夏休み宿題まだ終わってないやつさ、あ、手を挙げろ。夏休み宿題、夏休みの宿題さ、終わってないやつ一緒に手を挙げろ。手を挙げたからって何も変わらないかもしれない。だって宿題っていうのはみんなとシェアできない。でも宿題終わってないっていうこのモヤモヤした気持ちは、そう、きっとシェアできる。そうだろ。夏休みの宿題、夏休みの宿題、うん、終わってないその焦り、今もこうして夏は陰り。さあみんなでシェアしよう、みんなでシェアしようぜ。この動画にほらコメントくれよな。夏休みの宿題、うん、夏休みの宿題、うん、夏休みの宿題、うん、終わってないやつシェアしよう、うん、先が見えない渋滞、誰かにすがりたい救済。夏休みの宿題、終わってないやつさ歌おう。こんな音楽聴いてる暇はないってパパママは言うかもしれない。この気持ちシェアしたって何もならないかもしれない。でも君ももう気づいてるはずだ。そうだろ。そう、何かが芽生え始めてる。夏休みの宿題、夏休みの宿題、やらなきゃいけない焦り、迫り来る夏の終わり、みんな一緒だ、みんな一緒なんだ。さあこっちを見ろ、君は一人じゃない。夏休みの宿題、夏休みの宿題、うん、夏休みの宿題について今から一つの真理を言う。いいかみんな聞いてくれ。夏休みの宿題っていうのはすれば終わる。聞いてくれてありがとう。みんな愛してる。